5時6分15度。起きます。よいしょ。夕べの食べ残しや牛乳あったまったの食べる。あったかい朝ごはん。6時8分14度。おじやは飛びました。朝食こちらです。マンハッタンクランチ。これがみんなじゃん。美味しいんだこれ。
7時8分 14.8 度。11時チェックアウトだけど、一応10時目指して片付けていきたいと思います。ゆうべ湯たんぽ代わりにしたやつ、ベコベコです。なんかなんとかチェーンコードみたいなやつ、これね、しまうとバラバラになるんで、この小さいジップロックに収納すると片付けるときバラバラにならなくて、すごい久しぶりに使ったけど、結構あると便利ね、こういうのね。もう8時になりそう。何してたんだろうってぐらい何も片付いてないです。もう9時前になろうとしてます。1時間経つのが早すぎる。とりあえずインナーテントの中を片付けました。全然終わってないけど、まだあと9、10、11、2時間あるので、さすがに終わると思います。ということで、まずテントを片付けちゃいたいと思います。テント片付けたので、一部車に運びます。10時2分、気温22度。日陰にいると風が冷たいです。朝のガスだいぶ晴れてきて、ただ雲がちょっとあるんで山は見えないですね。日差しが強いので結構暑く感じます。だいたいテントも片付けて、荷物も車に運んで、残り椅子とラックとゴミとタープ、ちょっと休憩したら一気にタープ片付けて、撤収。